こんにちは、ワンダフルラッシュ。どうも、ペコスタジオのペコです。ひろすけです。はい、お願いします。お願いしはい、おます。願いします。今日はこの公園の砂場あるじゃないですか。この砂場でこのお買い得封筒100枚入ってるんですけど、はい、それを全部こう一つ一つ並べて、お買い得封筒をここに一枚一枚並べて、そこでこのライターで着火したらもうこう山のように炎の山ができるんじゃないかと、はい、思いましてですね。じゃあこれからやっていきたいと思います。小学校の頃を思い出すね。それではやっていきましょう。行きましょう。いや、そのネタいい飛ばなくていいもんそれでは燃やしていこうと思います。お願いしましょう。ちゃんと水も消火用の水も用意したんで、安全にちゃんと行っていこうと思います。はい、じゃあやりましょう。はい、やっていきましょう。はい、点火。真ん中から燃やさねついてる？ちょっと待って、頼む。燃えてくれ。中も燃やし、そう。おおいいじゃんいいじゃんいいじゃん来た。いけるんじゃないもん。あ、これいけるいけるんじゃない？来た。きたーキャンプファイヤーだからあれか。もうちょっとなんか盆踊りしてて。やばい。火の粉が映る。うわ、熱っいやー、ちゃんと安全化の指導のもと行ってます。おお、やべえ。うわ、やば。ちょっとびっくりした今。はいっすね。いや、本当は燃えない気で撮ったんですけど、そう思いました。今回は封筒100枚でキャンプファイヤーをしてみました。はい。火には気をつけよう。最後の最後まで止まれた。それでは皆さん、火には気をつけよう。じゃあまた明日の動画で会いましょう。バイバーイ。映像必要だよね。チャンネル登録よろしく。